まあ、世界中が今こういう状況になっている中で、何かこう共通のイメージみたいなものを何か書けたら面白いかなと思ったり、今回その無限というこの世のあの儚さだったりとかそういうもののこう現代的な解釈みたいなものがそんなに得るできないかなということと、まああえて、ローマ字にして、まあ、無限にこう広がっていくイメージみたいなものとの、まあ、横面に広がるんですけども、果実とか、まあ、キメラもある意味こう悪夢だったり欲の象徴みたいな、まあ、テーマ、一貫したテーマとしては人間の、欲望的な何かそういう、まあ、補充された未来、その、なんかいろんなものの掛け合わせっていうものが、まあ、組み合わされば組み合わさるほど、逆にこう、淘汰されていくというか、なんか、無のイメージにこう変わっていくようなところもあって、取り込んでて、面白い部分でもあり、